今の仕事内容としては航空機の強度解析の、まあ、強度計算書の作成が主な仕事になっています。ほとんど手計算で、まあ、Excel を用いて、まあ、計算をしていくので、まあ、その計算を行って資料を作っていく形が一番多かったですね。だいたい飛行機って、翼の上に丸いなんか円柱の胴体があるじゃない、その部分をの、外側ですね、飛行機を形作る円柱の丸い部分と、それから、まあ、これをに横に通すストリンガーという部材で、最後にそれを、まあ、固める、まあまあ、スキンという場合は単純な板ですね。だいたい飛行機はこのフレームとストリンガーと、まあ、外板のスキンで構成されているんですが、まあ、その部分の強度計算書を作っていました。一応航空機で非常に大型なので、まあ、ニュースにも取り上げられることが多いので、まあ、これで、まあ、家族の方から、まあ、そのニュースやってたよっていうのがあるので、これは誇れる仕事だと思います。設計変更があったとか、こういうふうに重量を下げるために必要なことであったりとかっていうのと、計算の際にどうすればいいか、計算の方法自体の見直しも入ってきますので、そういった時にどうすればいいかがやはりちょっとまだ経験不足がやっぱ部分もよくありまして、まあ上司だったり仲間内で聞いたりしながらやっていくのでっていうんで、やはりそういうところで、まあ、経験不足からなる単純な企業不足ですかね、うん、がありますね。工学部の機械工学科でしたので、まあ、自動車であったり、あと私研究がロボットでしたし、でサークルの方で鳥人間コンテストに出る人力飛行機研究科入っていましたので、っていうので、まあ基本的に機械関係に、まあ、行きたくて大学も工学部選んで、まあ、仕事も機械系に行きたいなと。本当に鳥人間コンテストに出るために作った機体の、まあ、強度計算と計算って結構やっぱ、まあ、大学生レベルっていう言い方は自分の大学のなんでは悪いかもしれないですけど、本当に見知らぬ谷を乗せて飛ばすための飛行機ではないのかなという差がやっぱ大きく感じましたね。なので、ただ先ほど私がやってるストリンガーやフレームの計算は、多分人力飛行機やってた時は結構大まかな形、まあ、制作速度どうもちょっと必要でしたの でブザックバランな形だったので、まあ、そう考えるとやっぱり本当に一個の飛行機を作るっていうのは、まあ、それだけ手間がかかる作業なんだなと。ただ基本的な飛行機の構造は学べたいので、それは人力飛行機やってたからこそなのかなと思います。まあ、先ほど、まあ、仕事内容として出た出来強度計算を、まあ、一人で全部行っていけるようにするのが目標の一つになっています。未だやはりまだ大まかなものは全部学べたとは思うんですが、やはり小さな部分や応用が効かないとかいうのがやっぱりありますので、そういうのを学んでいきたいな。それで、まあ、最終的には一人で全部やれるようになったらいいかなと思っています。